はい、どうも。今回は初めてのブートストラップ簡単解説その7、スライダーという内容をねやっていきたいなというふうに思います。はい、でスライダーはですね、こう画面に画像とかがこうねシャンシャンってこうスライドしていくようなね、そういうふうなものを言いますね。はい、でこのブートストラップで言うとカルーセルっていうところですね。ここコンポーネンツの中にあるカルーセル、このカルーセルっていうのがスライドショーのことです。はい、なのでちょっとこれをね見ていこうと思います。もうちょっと見るとこういうやつですね。こういうやつ、こういうやつ。はい、でですね、早速やっていこうと思うんですけども、まず VS コード、ビジュアルスタジオコードに、まあ、HTML の基本形を出して、その後にですね CSS と JavaScript 読み込むっていうところまで今回終わらせてます。でポイントはですね、画像を用意するっていうことで3枚今画像をね今回は用意してます。はいね、で画像はよいしょ、パクタソっていうね素材サイトから持ってきました。このフリー素材のね、ないカットフルーツっていうのがあったので、これをちょっと持ってきてみましたが、まあ、どんな画像をね持ってきてもらっても全然 OK かなというふうに思いますので、好きな画像をね持ってきてもらえればと思います。では早速見ていこうと思うんですが、ブートストラップ公式のねトップの画面始めるを押すと、まあいろいろ出てきます。でここでね CSS 読み込んでない方はこっちで CSS 読み込んで、こっちで JavaScript ね読み込んでおいてください。で読み込みまで完了したら、ここのコンポーネンツ、ここですね、コンポーネンツの中にあるカルーセル、ここです。はい、見てみるとまあいろいろ書いてありますが、要はあのここにですね、よいしょ、この辺からですかね、見てみるといいのはですね、はい、まあ、いろいろ書いてます。ただちょっと難しいのでね、一旦無視してもらっていいんじゃないかなと。はい、でとりあえずスライドオンリーのものもありますけど、スライドオンリーのものよりね、コントロールバーがついてるやつの方が見やすいと思うので、これをちょっとコピーして持ってきたいと思います。はい、ボディに貼り付けます。で、ここ。イメージ SRC のところにね、画像を持ってきてね、自分でみたいな形で、あの画像がないので、ここに画像を入れるようにしていきます。はい、これで画像3枚入れました。じゃあ見てみましょう。画像まで入れると、こんな感じ。で、ここにコントロールがついてるので、押すと、移動していくよという風になってます。はい、これね、画像がなかったらこれがこうなるんですよね、こう。はい、だからうまく動かない、ね、一応動いてはいるんですよ、ここでこうやって。いやちょっと分かりにくいので、画像はね入れてからあの試された方がいいと思います。はい、でよいしょ、ここ見てみるとですね、はい、ここのボタンのところ、ここが前に戻るボタンのこの矢印とこっちのこっちですね、上の部分がこっち、下の部分がこっち、はい、プレブとネクストですね。はい、で画像が3枚ここに入ってるっていう状態です。はい、で初めに書いてあったんですけど、まずスライドのどれかにアクティブをつけてくださいねっていうことで、ここで言うと1枚目にアクティブがついてます。今回やったこっちで言っても1枚目ね、1枚目の画像のところにアクティブがついてると、はい、これが絶対にいるよと、これがないと動かないよっていうふうに書いてあります。で他に、よいしょ、でオプションのコントロールのため、ドットカルーセルに1位の ID を設定する必要がありますというふうに書いてます。それはですね、これですね、ドットカルーセル、クラスカルーセルがついている場所に1位の ID ということで、これ ID つけてますね、ここ。この ID がいりますよと。まあ、名前はね、カルーセル、エグザンプルスライドオンリーって書いてるんですが、これ名前は何でもいいと思います。名前は何でもいいと思うんですが、何かしらの ID を入れる必要があるよと。はい、でコントロールとインジゲーターの要素にドットカルーセル要素の ID と一致する、データ BS ターゲット属性リンクの場合は HREF を持たなければいけませんというふうに書いてありますので、
ここですね。この DivID カーソルエグザンプルコントロールという ID、 これと同じ名前をここの前に戻るとか後に行くボタンのここデータ BS ターゲット、ここに ID 名を入れてあげなきゃいけませんよと。でこの ID 名はここと同じものじゃなきゃいけませんよということが初めの方には書いてあります。はい、じゃあ次を見ていこうと思います。次はね、このコントローラーと別にこのインジゲーターっていうこの下のボタンですね、これ。これを追加する方法ということが書いてあります。これ、コードで見るとこの3つですね。ここ。ここの3つ。ここだけ持ってきてみましょうか。ここだけをコピーしていきたいと思います。ここだけをコピーして、位置としては上の方に入ってましたよね。カルーセル。インディケーターのところなので、違うな、ここからでしたね、すいません。ここからここまでです。ここからここまで、ここからここまでをこの下にじゃあ入れます。まあ、全部をコピーしてきてもらっても OK です。全部をコピーしてここをまた画像をね入れ直ししてもいいんじゃないかなとは思いますが、とりあえずちょっとこの方法で持ってきてみます。これつきましたね、こうやってインジケーターが、あ、でもここにね、ここ、はい、こんな感じです。お、名前が違うからこれ動かなかったですね、今ね触っても動かなかったんで、なんでだろうと思ったんですが、ここの名前を合わせてあげなきゃいけない。合わせてあげるとここが、ここを押してもちゃんと変わるようになりますよっていうことですね。はい、これがさっき言ってたやつですね。 ID 名を合わせてくださいと。はい、だからこれ本当はこれ全部コピーした方が良さそうですね。はい、で今度はキャプションですね。ここにキャプションを入れる方法ということで、キャプションがこのDIVの画像だけだったんですけど、画像の下にこうやっていろいろ入れてね、カルーセルキャプションという名前で入れてあげることでキャプションを入れることもできますよってことが書いてあります。これもここだけ持ってきてみましょうか。画像の下、ここですね、画像の下、画像の下、ちょっと調整しますね。はい、これでここにキャプションが入りますよとね、こうというふうになってます。はい、これね、全体をコピーして持ってきた方がより正しいというか分かりやすくなるんですけど、今ね折ってるのはどこが変わっていったんだろう、どこが変わっていったんだろうっていうのを見るために、わざわざこの部分だけとかね、そういうとこを見ていってます。はい、今ね動かし方ですね、フェードインスタイル、フェードインスタイルでふわふわ動くよということです。でそのためにはここにカルーセルフェードというのを入れてあげてくださいっていうふうに書いてあります。なのでよいしょ、これを入れますね。ここカルーセルとスライドっていうふうにあるんですけども、ここにカルーセルフェードを追加します。そうすると今スライドでしょ、シャンシャンってこう動くスライドが、動き方がフェードインフェードアウトでねするような形でスライドしていくというふうに動きが変わります。はい、それはここに書いてありますね。はい、フェードでね、フェードで動くようにするためにはこれを追加してくださいねって書いてあります。でここは時間ですね、時間、はい、カルーセルアイテム、ここですね、はい、ドットカルーセルアイテムに、なのでここクラスでカルーセルアイテムっていう名前がついてるところに対して、データ BS インターバルで追加すると時間を変更できますよっていうことで、データ BS インターバルで1万
こっちデータベースインターバルで2000というのが入ってます。まあこれミリ秒ですね、1万ミリ秒入れてみましょうか。位置としてはデータここですね、カルーセルアイテムのここ、ここに対してこの後にデータ BS インターバルを1万で、こっちは、ここですね、カルーセルアイテムここ、ここにデータベースインターバルを2000にしておきましょうか。はい、同じ数値にしてみました。そうするとこれ自動的に動くかな、そもそも。動きましたね。で、2回目早い。はい、ちょっともう一回やりたいんですけど、待つのが長いので、こっちを2000にして、こっちを4000にして、で最後の1個を、6000にしましょうか。だんだん遅くなるってやつですね。はい、動いてないぞ。なんかが間違ってるのかもしれないですね。うまくいかない。まあまあさっきうまくいきましたので、はい、ちょっとそこまでは見ていかないようにはしようと思うんですが、ここですね、ここで要はあのスピードを変えれますよと、自動で動くときのスピードを変えれますよってことが書いてあります。じゃあ次に行きたいと思います。あ、今動いてた。はい、まあ行きましょうか。はい、続きまして、はい、スワイプによるスライド間の移動をサポートしてますと。で、左右のスワイプによる移動ですね。今左右のスワイプで移動するかな、しないですね。そうですね、よいしょ。まあ、このあの、スワイプでの移動を無効にするという方法が書いてあるんですが、ね、そのためにはここですね、ちょっとこれやりはしないんですけど、データ BS タッチフォルスと、あとこのデータ BS インターバルフォルスと書いてあって、データ BS タッチ属性で、ね、スワイプの無効とかをねやるんですけども、ここね、はい、それプラスこれデータ BS インターバルフォルスとしてるため自動再生されませんということで、これが自動再生に関係することですね。自動再生をオフにするよっていう設定のことが書いてあります。はい、まあ、この辺でやるよってことを覚えておいてもらえるといいんじゃないかなと思います。はい、でダークバリアントということで、ダークモードですね。はい、コントロール、このコントロールとか、ここのインジゲーター、キャプション、これを暗い色にするためには、あのカルーセルダークを追加してあげて、ダークモードにしてあげればいいですよってことなので、ここですね、カルーセルのところにカルーセルダークを入れてあげます。これはやりましょうかね。ここカルーセルダークね、ダークモードにしてあげると、今白でしょ、白、これがダークモード、黒に変わりますよというね。はい、ということですね、がここに書いてあります。このこれ、はい、でカスタムトランジション、まあこの辺までですかね。この辺までができたら基本のスライドショーができますよっていうふうなことが書いてあるのと、さらにね細かくいろんなオプションがあるので、いろんなオプションを使うとよりいろんなことができるけども、さっきと同じようなやり方でいろいろやってみてくださいねってことが書いてあるというふうに思ってもらえるといいんじゃないかなと思います。ということで今回はここですね、こういうのとかもそうですね。はい、はい、ということで今回はですね、この
あのブートストラップの公式サイト見ながらですね、スライドショーを実装していくというところで、まあ、スライドショーを実装しながら細かいねオプションとかを見ていくっていうのをやっていきました。ということで今回はここまでにしたいなと思います。今回は初めてのブートストラップ簡単解説その7スライダーという内容でした。それでは本日も良い一日をお過ごしください。ありがとうございました。いいなと思った方はグッドボタンやチャンネル登録いただけたらなと思います。また概要欄にも参考サイトや情報を載せていますので、こちらも押してご覧ください。